昔この菩薩峠には八五郎一味という山賊がおってな、頭の八五郎は七尺を超える大男で槍の達人、そりゃ手に負えない圧巻だった。何でも豊臣勢の生き残りで大義のためと触れ回って金銭を集めておったのだとか、藩の目を盗んでは山越えをする商人や村を襲い、悪逆の限りを尽くしたそうな。ある年、八五郎は手下を連れ小さな港町を襲撃した。殺すだけ殺し、奪うだけ奪った。かろうじて生き残った者は八五郎に戯れで生かされた子供一人。自らの武勇伝を語り聞かせ、宴で釈放させたという。八五郎は子供好きでな、ひとしきり可愛がった後、切り捨てて次の子を見繕っていたんだと。その子供も死産結果の中で自らの運命を悟ったろうよ。夜明け前には自分も同じように報いになるのだろうとな。おしまい。おい、じいさん。どうも八五郎一味は何日か経ってあるのは。なんだよ。まあな、他に思い後にことはす。玉坂たちよ。藩の足がいたらそれこそ。あれ、ならガキは。それがな、死んではいないが。八五郎たちと一緒。何の良しあって俺を狙う。鋭き水の流れのごとく。Yeah!
躍動これにて王手と相なったか。下がれライダー、名を知らせずして打ち果たすは我が心情にもとるゆえ。私は由井小説烈士足らんと志すものである。宮本伊織殿、この度は誠に申し訳ないが、ゆえあってお命をいただく。俺はまだ死ぬわけにはいかない。
兄ちゃん見つけた。カヤか。いや悪い。こら、はあ、危ない真似はよせ。こうでも、ま、もう食べてないじゃん。いやまあ言い訳無用。ついこの前も結局を自分を追い込む。あれは未熟。に一言も本当に。どうせこんなことだと思ってこれ食べて。まあいつできた妹が本当で分かったわ。さおはーい。あよう、いおりさん、来るのを待ってたよ。ちょうどあんたの腕を借りたいとこだったんだ。なあ、それなん盗みを企てる。おう、たの近頃はこの牢石に走る怪役や取り。まあなあ、かの新面武蔵のお弟子よがよならあんた望んだありだが腕に。いや、そう言って。手はず通りに盗みに入る。石川何がしの真似事か。やめておけ、首が飛ぶぞ。なん？押し切る。
また一つ強くなれたか。片付いたか。よう、終わったな。いつもながら手際が良くて助かるね。手強かったぞ。そうかい。そうだ。お、左手あざ。うん、あざ。こりゃまた少しはもう放っておくさ。なあ、そ明日も来い。明日はだから。さて、お疲れ様。世話を焼きす。このあざ、痛みはないが、紅玉、明日にしよう。たかが左。しかず、俺はまだ死ぬわけには。俺はまだ死ぬわけにはいかない。この光、やはり。察するに、君が私の呼び人か。待て、貴殿は。ふむ。いとまがない。まずは離れる。